んにちは。はい、嫁さんこんにちは。やはろ。はい、嫁さんこんにちは。いらっしゃい。さあ、今日はセブンデイズトゥーダイですね。63日目です。前こん回、ばんは。ポルナレフです。やめてください。お兄さんいらっしゃい。ポルナレフはやめて。つぼるから。前回の水上拠点が中途半端だったのでね、ちょっと完成させてみたんですが、見ればわかるんですけど、途中からね、方針変更しました。ネムちゃん、ネムさんどこ行った？ネムさん寝てんの？ネムさん寝てるな。何を言ってるかわからねえと思うがポルナレフです。鬼平さんと俺しか知らないよ。わかんないよ。なんだこのゴッドって。このゴッドって何？なんだこれは。ポルナレフ。このゴッドって何？何これ。消えた。ですね。ネムさんネムネム。まだ夜だな。で、とりあえずこっちの通路がね、あれあらえツイッターでポルナレフの話してたので。あれ取れなくなった。おい、乗れなくなったし、取れなくなった。なんだこれは。えおいと、これはなんだ？乗れた。あんまり壁寄りだと乗れないのね。よいしょ。一応ね、ここ完成というか、まあ完成はしてないですけど、繋がったのは繋がったんですけどね。よいしょ。でね、ここにゲートをつけて、お堀にするんですけどね、まだ上はできフてない。ランス人といえば。って聞いたらポルナレフって答えるいい彼女をもらったって話。ナイスですよね。とりあえずね、ここは繋がったので、あとはお堀を掘るだけ。お堀を掘るのが大変だけどな。お堀を掘ってちょっとね、ここも報道拠点にしたいんですけど、ネムチャー起きた。ネムさん起きたな。ネムさんどうした？ネムさんネムさんネムさん何？にゃん。にゃん。お前今飯食ったろ。ネムさん飯じゃないの？何？ネムッペの動画は動画か。動画も撮らなきゃな。
GoPro とマウント買ってネムさんの背中にセットしたい。画面酔いしそうだけど。運動会始めると絶対酔いますよ。画面酔いしますよ。サイコロみたいなちっちゃいやつ。ありますね、ちっちゃいやつ。運動会が始まると大変な映像になりそうだけど。ゾイドみたいになりそうですね。ネムさんの日常。日常。にゃー。ネムネム編集めんどくさがって M6 さんの顔出しシーン入っちゃうパターンありそう。ネムさんの名前の由来は？ネムさんの名前の由来はね、いつも寝てるからネムさんです。もそうしたらみんなネムさん。そしたらみんなネムさんなんだけどね。でも拾ってきた当初はね、3年ね太郎みたい。拾ってきた当初はね、本当にすごい寝てたんですよ。1日16時間以上寝てたんじゃないかな。寝てるか甘えてるか飯食ってるかしかなかったから。にゃ3年ブス太郎。ーなんだそれは。ん眠そうなのに沖田さんは名前負けみたいな。よっしゃ、3時半。これ取れねえんだけど。あれ取れなくなってんだけど。あらサブチャンネルの名前は、ネムロ国で。眠ろくで
あれ知り合いのところの猫は全部疑問形の鳴き方です。疑問系にゃーってあれなんだこれバグってんな。取れなくなっちゃったんだけど。よいしょ。わしゃ引っかかってるのか。あ、なになに、どうしたどうした。やばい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 。やばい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 。はまった。ちょっと待って。ねスマホを落としかけた。はまったんだけど。スマホ落としかけた。やっべ、はまった。ちょっと待って。はまったぞ。はまったぞ。取れないんだけど。ちょっと。なんでこれ取れない？そうよ。壊す？何を？壊そうよ。何を壊す？ミニバイクを？取れないんだよな。なんでこれ取れないんだろう。ちょっと待って、インし直します。なんでこれ取れないんだろ周りのブロック。う。周りのブロック、周りのブロック壊してもいいけど、でもちょっとね、今、取れないんだよ。テイクができないんですけど。なんでだろう。ちょっと待って、一回インしましょうか。インし直しましょうか。なんで取れないんだ？はまったら取れないってことないですよね。で、はまったらというか、さっきも取れなかったもんな。ホラゲー。ホラゲーあれなんで取れないんだろう。はまったら取れないの？えなになになに、音がおかしいおぞ。きゃーんって泣かないかな。音がおかしいぞ。こんにちは。バグ出しお疲れ様です。はいはい、いかたんいらっしゃい。石殴ってるのに鉄の音がするけど。お、治った。浮いてるしなんか引っかかってんの？これ何これ？あ、落ちた。これ取れんの？取れないんだけど。なんで取れなくなってんの？あれ？あ、違う。あれか。よいしょ。抜けた。俺ガス管積んでるか。もしかして。レムジーン。ネムさん呼んでるよ。ネムさん。大川をね、一回だけね、行ったんですけど、大川を手に入れました。あ、俺なんか積んでんだ。大川のね、6が手に入りましたね。補充して、で、あと、フォージを1個作ったんだ。フォージを1個作って、これで、
砂がないな。よいしょ。砂。あれ、あ、こっちだ。眠じゃん。遊ぼ。セメントじゃない、コンクリミックス持って、こいつを持って、危ない、なんだ。おい、眠。野球しようぜ。野球、なぜ野球？ゲームしようよ。ここにね、タレット置きましたね。タレット置いたらドアいらなくなったの。磯野中島くんか。このジャンクタレットって弾入らないんですね。俺初めて使ったけど、弾がね、何発だっけ？ 60 何発だっけ？一応ね、これね、作ったんですけど、気づいてしまったんですよ。こんな、野球はやりたくないけどゲームはしたいと思う。ゲームはしたい。これね、思ったんですよ。こういう風に通路にしないでね、なんかいるぞ。これでいいんじゃないかと。別に通路にしなくてもこういう風にすればみんな遅くなるんじゃないかと。半分だけね、こっちの方式にしましたけど。えーっとえーっとウェッジ、したいと思います。なんてなんてウェッジチップ、ウェッジ、あった。俺、眠さんとゲームしたいと思います。おってなんだそれは。推理。どうも磯野二平です。磯野、推理。磯野、なんだって？えーっと水の中の作業は大変。スマリあ、しまった。マジか。スマイリースマイリーってなんだ？ー、スマイリー。あとはこのね、水バグがね、口。スマイリー菊池スマイリー菊池あー、水バグ出ちゃったな。これが出ちゃうとどうしようもないんだよな。スマイリーさんですよ泣き知らんの。スマイリーさん知らないな。誰？
なんだろう、芸人さんかなんか。サブアカ、スマイリー菊池。サブアカサブアカ。スマイリー、YouTuber。ああ、知らないな。まあ YouTuber さんも多いですからね。こんにちは。はい、タイガーさんいらっしゃい、スマイリーこんにちは。菊池が通じない。だと。いやー、どうしタてもイガーさんこんにちは。この平らな面はね綺麗にできたんだけど、どうしてもやっぱりスロープつけると水サブバグ。アカ作るとしたらスマイリー菊池。あ、なるほどね。幹事長さんこんにちは。どうしてもスロープ作ると、あ、またなんか出た今。あ、治った。よかった、びっくりしたな。これは1マス分。1マス分水バグ出ちゃうとゾンビ多分赤は一つでいっぱいいっぱい。わら。いっぱいいっぱい。タイガーさん、レイ、ヤホ。ネムさん、寝てる。ネムさんアベちゃんヤホ。いじけたかな。ネムさんいじけたかな。いじけんなって。ネムに何をした。いや、構わないからね。さっきから、さっきニヤニヤ言ってたけど。ボール投げたから。ボール、いや、ボールは投げてない。ああ、かわいそうに。あれ。チュール投げたけ。チュールチュールは投げてない。もうチュール投げると大変なことになるから、ネムさんの場合。もうぐっちゃぐちゃにされるから。これで下は終わりかな。これで多分ね、走らないと思うので、向こう、問題はこの通路とその通路の間に来られた場合ね。こうなると、この通路邪魔やな。いやー、水バグきついなー。これは最初からずっと治らないな、これ。なぜか水がへこんでしまうやつ。よいしょ。OK。あとはバーをつけて、タレットつけて終了かな。それが、7 days。
この水もね、こうライブの最後にネムさん映せない。ライブの最後にネムさんを映す。コンビニでストローをもらってくると必ずトラトールがそーっと来てストローをかっさらっていきました。ああそれはわかさせる。るならさしてほしい。映せるならね。これもね、俺最初にやり始めた時にね、これ掘って水路作れないのかなと思ったけどダメでしたね。用水路を作ろうかと思ったら、あとはなんだろう、水はね、地下掘ったら地下水が出るのかと思ってました。出なかった時はがっかりしたけど。地下水脈とかあると面白い気がするけどな。みんなが通る道。バラ。みんなが通る道。おみんなが通る道。そう、あれね、水路作ろうかなと思って、水引けんのかなと思ったら引おけんなかった。たかし。たかしたかしってなんだ。バーか。バーでしょ。あとはタレットか。タレットはまあ、向こうだしな。おたかし。おったかし何なんだそれは。誰やねん。あれしまった。俺なんでこっち一段高く作ったんだろう。なんで俺こっち一段高く作ったんや。まずったな。まあいいか。いいか。回転。あなたの後ろに。何ネムさんの後ろに。ネムさんの後ろに。チュールの背後霊。チュールって霊いるの。さて、よっしゃ。で、落下対策しましょうね。ひどい目に遭ってますからね。チュールのパッケージの猫の守護神。落下対策わらわら。まあ前回ね、ひどい目に遭いましたからね。散々な目に遭いましたからね。あ、間違えた。なんで斜めで止まる。これでも、これ落ちないか。これじゃなくて、なんだっけ。感動のラスト。
ドのラスト。いや、あれはひどかった。あれはマジでひどかった。別に2段にしなくていいのか。今日はフェラルまで行きます。今日は行きますよ。ムロクさん、あいつはいいやつだったよ。死んだんかい。こいつのね、弾が少ないのが嫌ですすいまね。せん、調子乗りました。76発しか入んないんですよね、これね。これがちょっと辛いとこだな。よいしょ。さてと、これは、張り出しをつけもうた。休みに入った。休み今日からですよ。あ、今日からじゃない。明日からですよ。ブラックですから。品質が上がると増えます。品質が上がると増えます。品質が上がると。視聴を邪魔します。はい、お兄さんいらっしゃい。品質が上がると増えるんだ。あ、しまった。あ、間違えた。いやー、行き過ぎるとこれが戻れないから嫌なんだよな。違う、これじゃない。これだ。正月は飲み配信ですか？あー、多分ね。ムロクさん。死去2019年12月30日月曜異業ブラック会社配信。死去かい。勝手に殺さない。さては三菱の仕業。三菱の仕業。なぜ三菱。最近日本酒にハマってます。日元旦は本酒ですか。休みだけど2日から仕事っていうね。あららららら。ブラック企業対象。企業対象。仕事にされたのでいじけて会社でパソコン組んでます。M6 蘇生2019年12月30生日。き返ったんかい。なんでや。三菱関係ないやろ。あれ、俺こっちやってないじゃん。ザクって三重のお酒。M6 さんって死因って過労死でしたっけ？いや、死んでない、死んでない。一回も死んでないよ。
蘇生成功して今に至りますよね。いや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 これさ、水上がってこれないはずだよな。上がってこれる高さじゃないはずだから大丈夫だよね。よいしょ。ですいません、調子乗りました。ここへさ、でこれ向きさ、これ向き変えるのってできません？これがね、向き変えられないんだよな。これさ、普通のタレットって狙いどころ調整できましたよね。これどうやって変えるの？ジャンクタレットはできないやつ？ネムさんお黙り。向き替えがいまいち。置く前に調整してるような。それだけか。ネムさん反省しなちゃい。それだけなのか。普通のタレットってできましたよね。えあ、大丈夫か。ネムさんが静かになった。急に静かになった時、ニヤニヤ泣いてて静かになった時が一番危ないんですけどね。うちのネムさん。やらかすからな。運動会の幕開け。そう、運動会の幕開け。押す。どうだろう。これ上がってこれないと思うけど、この下に入っちゃうよね。ネムさん多分急に月単踊り出すからな。月単って何？月単って何すか？そのうちガッシャーンって聞こえる。そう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 。こんなもんかな。広瀬香美。なんだってなぜ広瀬香美？知ってる方がおら知った。月単揺れる回るなんちゃら精通な愛気持ちいい。はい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 。なんちゃら、わら。このでもタレットって横方向しか無理なの？水平、あ、横方向って水平にしか。思い出せなかった。わら。心に火がひる。
いまいちね、このジャンクタレットの使い方がわからない。ジャンクタレットは、これアルファ18初めてですもんね。お、違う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 。何やってる？よいしょ。えーっと、14時か。ちょっくら行きますか。探索に。車のレシピが欲しいんだけどな。心に火が火る連点。月単幽レルーフーレル切ない気持ち。なんちゃら。月単なんだ。月単って確かに聞こえるけど。グリーン範囲した方向へ結構攻撃してくれました。ああ、じゃあ、あれなんですね。水平方向だけじゃないんですね。一旦落ちます。やってたら来るかも。はい、タイガーさん、いってらっしゃい。だって月単って言うよ。M6 さん、皆さんこんにちは。はい、リコイさんいらっしゃい。こんにちは。お肉発見。お肉発見。皆さんいいお年をお迎えくださいませでは。あら、リコさんこんにちは。リコさんのゲームの部屋、やはろ。タイガーさんお疲れ様でした。ウニさんこんにちは。どこまで行ったっけ？あいつ何やってんの？ここは来たのか。これって言ったっけ？ああ、言ってるな。よいしょ。じゃあ、明日で今年も終わりますが、Twitter のいいねやら、コメントやらありがとうございましたニコニコ顔。いえいえいえ。リコさん、鬼こちら平さん、こそですよリチョさんこんにちは。はいつくばりがいるんだよな。はいつくばりどこいる？いた。あ、しまった。この中で走り屋やってる人。走り屋？現役で走り屋はいないんじゃないか。やってた人は結構来るけど。車ですか？車かな？ジャンゲームや。ゲーム？ああ、何ニード 4？ 元ならいるけど、元なら結構いるけど。車のゲームや。車のゲームか。車のゲームは
結構来ますよ。ここはいますよ。あー、なんか光ってんのがいる。光ゾンビがいる。あー、それもちょっと待って。めんどくせえ。スパイダーの光ってるやつとかめんどくせえんだけど。やめろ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 、やめろ。死んだ。あー、ちょっと待って。ちょっと強すぎねえか。てか、弾ね。自分も元走りや光るカツオ。光るカツオ。マツコいっぱい出てくるね。光ってるのはなんか感染するんですか？感染するのかな。でも単純に強いですよ。あれなんだ。マツコ。あれれ。キーボードはなあ、つないだ、絆なあ。希望の花つないだ絆が。厄介やね。あ、なんかこれ何これ。とどまるんじゃねえぞ。止まるんじゃねえぞ。どっか足音はするね。こんにちは。ネムさん、今年度もありがとうございました。M6 さんもあざまる水さん。俺ついでだね。俺はついでだね。あっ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 、やめろ、お前やめろ、やめろ。いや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 、お前どっから来た。ちょっと待って、お前どっから来た。え、スノーさん、こんにちは。やべ、俺弾も。俺は、鉄火団団長オールが、いつかだぞ。打開をとどまるんじゃねえぞ。どこにいんの。リコヘイさん、こんにちは。だからようとどまるんじゃねえぞ。何あんて。 M60 乱暴という昭和生まれ。M60。ああ。え。なんだこれは。ああ、ここから上に上がれるけど、今なんか声が近かった。今声が近かった。ちょっと待って、声が近かった。なんでもない。これ懺悔室だな、それな。ちょっと複雑やね。下に行った方が良さそうだな。上はそれだけでしょ。下に行った方がなんかありそうやね。でも時間ねえぞ。よいしょ。よっこいせ。下に行った方がお宝はありそう。何。どこ。どこ。大正昭和平成令和人さん。クロックタワー風な教会ですね。ですね。迷宮ですね、これは。あと何にも。ちょっと待て。犬さんは、人さん生まれ。
向こう側、あれなんもなさそうやね。下。よいしょ。お、缶詰か。あ、しまったしまったしまった。なだれ込んできた。本棚本棚。ゲーム中でもネムさんは暴れてるのか。ゲーム中でも。おお、あ、いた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 。あ、本棚いっぱいあるね。あ、間違えた。しまった。食うつもりがスクラップした。孤独のグルメ見たら腹減った。あれは払える老わ。人なので大正生まれの令和育ちでし。どこから足落としてんの。あって、なんか本棚いっぱいあるな。本棚いっぱいあるけど入ってねえじゃねえか。にゃー、何上がってきたの。ネムさん上がってきたの。机の上はダメだよ、ネムさん。机の上はあかんよ、ネムさん。M613、M6BMW、M6、M6。孤独のグルメ。あのドラマはやばい。ネムさん何やってんの。ねえ、ネムさん何やってんの。これさっきの反対側。何びっくりしたな。何にもないんかい。まだ下がある。ネムさんお年玉M6さんからあげまちゅね。なんで俺から俺からなんや。よっ、走ってるし、ちょっと待って、弾切れたし、ちょっと待って、弾切れたし、ちょっと待って、弾切れたし。バカ野郎。走ってんのか。めんどくせえな。どこ。なにお前、一瞬横切りとかやめて。どっから来んの。上から落ちてくるのか。やべえ、ラグい。なんだな、カクカクしてる。なんかすげえカクカクしてる。ここ重たい。さっき、クロちゃんがキャットタワーの上に置いてあった段ボールの中で寝てて落ちた。最近は部屋に入るとそっとジャンタレを置く探索となっております。なるほどね。壁かな。壁か。重いね、こっちの地下でしょ。そうです。ここはね、重たいですね。あと、これで終わり。あれ、お宝山ないんだ。お宝山ないんだ。あれ、お宝山がないんだね。なに
あ、ここか。あれ、お宝山ないじゃん。終了。なんかボスでも出てきそうな雰囲気ですが、わら。ボスはやめて。ボスは嫌。あー、お宝山がない。お宝山がないっレムさす。んおあ、年玉は、ウさっミさんとき、エムロクさんからもらえるからね。さっきはしごんとこなんかあったな。あれ俺どっから来たっけ。墓荒らしもできるのでは。墓荒らしはできますよ。墓荒らしはできるんだけど。俺どっから来たっけ。こっちだ。あれ、あ、これだ。ここにはしごあったな。インフルでも見てるぜ。インフルでも見てるぜ。インフル。お宝ないじゃん。あれ、お宝山ないじゃん。ここ何にもないの。お宝山ないの。残念。あ、まだ上があった。あるある。絶対ある。レムさんヒート買って。絶対ある、お宝山。あ、ねえ。嘘だ。ええないの。お宝期待してたんだけど。あれ、あれなんだ。ちょっと待って、鳥が。やべえ、嫌なやついるな。やべえ。あ、しまった。これさ、渡って、一怖っ。死亡フラグ建築士。いや、これ落ちたら怪我するよね。こっちから行けるか。あ、行けない。えここだ。あれ、あったあった。お宝あった。はいはい。ショットガンの5はいらない。このモッドもいらないね。お宝はトミカです。うーん。車のレシピくれよ。車のレシピをください。6か。
あれあれ、俺ナイフどこ置いてきたっけ？ナイフってどこ置いてきたっけ？よいしょ。え、嘘今までついてたやん。よっしゃ、戻ろう。夜だから戻りましょう。よいしょ。怖い怖い。よいしょ。なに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 。引いてやる。引いても一撃じゃ死なないとこがすごいよな、ゾンビ。マジか。バイク回避できんだね。バイクはびっくり。バイクは地雷回避できんだね。自分もトミカ集めてる。わら。あ、言ってたもんね、こないだね。えーっと、スノーさんこんにちは。にゃーん。おきゃーん。オキャンオキャンってなんだ？あれ、俺さ、ナイフどこにしまった？あれ、俺な、しおちゃんの泣き方。あれ、俺モッドつけたナイフどこしまった？いや、どっかなくしたな、おい。どこへなくした？鬼平さんこんにちは。ネムさんって猫柱。猫柱って何？猫柱？ん、服か。
くか。洋服系のモッドは猫の呼吸2の刀地球破壊爆弾。地球破壊爆弾地球破壊爆弾あれ、俺ナイフどこやった？いろいろ元つけてたやつなんだけどまずいな。終わってんな。終わってんなって。あれどこやったっけな。モッドつけてたやつどこやったっけな。あ、違った。ネームさん何やってんのねえ。ネームさんお前何した？ナイフはネムさんがチュールの風切りるのに使ってましたよ。あれほんとマジでどうやったかな。どこしまったんだろう。もうボックスあっちゃこっちゃで分かんなくなってるな。それにしてもメガドエピタフ異常に暗い。まだ照明つけてないですからね。あ、何今バイク殴った？んん何ですか？ネムさんの言葉を訳しますと、年末ジャンボ宝くじ当たったら自分用のマンションよろと申しております。マンションなの？俺でもジャンボ買ってないから、もうここ3年くらいジャンボ買ってないんですよね。
唯一トトビックだけ買ってますけど、でもあれ毎回一口ずつだもん。今年のジャンボはあれなんでしたっけ？当選で大きいんだっけ？ 10 億円だっけ？んこの一列掘ったら終わりか。あ、違うな。もう一列あるな。ああ、反対向いたよ。なんで反対向いた？よいしょ。ここがね、ここのホリホリを通称予作トンネル。予作トンネル。ここのホリホリがね、緊張感あるんですよ。これね、ちょっと間違えると上が崩れるんですよね。慎重にやらないとね、上が崩壊するんですよ。まあこの下ね、この下石のままでいいかも。あ、やべ、いいっちゃいいんですけどね。
まあ念のためにねコンクリにしといた方が。まあここの報道拠点が完成するのはまだまだ先ですね。お堀にするからね相当掘らないといけないんで、まあ大が手に入れたからちょっとは早くなるんでしょうけど、コンクリもたくさんいるからね、崩壊狙って掘れないんだよな。崩壊させて掘ればね早いんですけど、あとなんだっけ、ダイナマイト使ったりね、それをやるとね上が非常に恐ろしいことになるので。あ、ちょっと待って、レバーフレーム持ってくの忘れた。セメントも置いてきちゃったか。よいしょ。またたび。また旅。ネムさんが反応しそうな言葉。うちのネムさんはね、遊ぶっていうと反応めちゃめちゃいいですよ。ご飯っていうより反応がいい。その動画上げたけど半端ないですよ、反応が。いいっすねー。見てる。ヒット食券。日本食券。ゾンビを焼いても家焼くなー。見てみますロックさんいらっしゃい、こんにちは。もうね、面白いぐらいの反応見せますから。あ、またはまったね。またはまったね。そこ穴開いてんのか。
ああ、そうだ。タレット取ってこなきゃいけないんだ。タレット、取ってこなきゃって今向こうにいたやん。タレットを持ってこなきゃいけないんだ。よいしょ。34？ ああ、そうか。まだ、これ作ってなかった、さっき。よいしょ。砂がない。ああ、砂がない。こいつを待たなきゃできない。もう一個ミキサー作るか。もう一個ミキサー作んないとあかんね。コンクリ門線持っていくか。はしごもいらないし、ウェッジもいらないし、プレートもいらない。プレートはこっちで使わない。さっき向こういたのにわざわざ地上出てから戻るやつ。軽く見てきました。ネムさんかわいい鍵。タレットも品質高いやつ、まあ2つぐらいあったはずだけどな。よいしょ。よっこいしょ。タレット、5が2つあったね。ゲームしてくるんご。おい、いってらっしゃい。5が2つ。4も持ってくか。あれ、ここ猫って何年生きるんですか？何年でしょうね。でも個体によるのかな。長いとでも20年ぐらい生きません？でもだいたい十何年かじゃないかな。しまった。タレットの弾も弾で思い出した。おおおおお。長いと20年生きますね。ですよね。100年生きたら尻尾2本になるの。それ妖怪化ですか？20。長い、まあ稀ですけどね。ほんと長生きの子は20年ぐらい。大体でも普通は十何年かですか犬よりね。気持ち長め。今回 M60 だけでいけそうだな。これだけ弾あれば M60 だけでいけそうだけど。タレットの弾持って、
75発しかないんだね。あ、これ90か。このタレットでもびっくりしたんだけど、これ自分でも使えるのね。自分でも撃てるんだこれ。このジャンクタレットの動いてる仕組みが謎ですけど。電池積んでんのか。普通のタレットは電気がないと動かないですけどね。危ない危ない危ない。なんでこれ壊されてるの。よいしょ。卵目中に襲われて何回パニック発射したか。こう遅いからな。リロード死ぬほど遅いですからね。これでも360度じゃないんですよね、これね。でも普通のタレットも違う、そうか、360じゃないか。これさ、俺どうやってこっち側に向けたらええの。ちょっと待って。これ俺どうやってこっち側に向けたらええ範囲は据え付けタレットが強いですね。の。範囲はそうですね。範囲はやっぱり。民 GOL の予選やりながら見よう。やべ、しまった。フレーム駆使して置いてます。わら。ですよね。範囲指定できないからね、これは。あれ、なんで下向いた。なんで急に下向いたん。ちょっと待って、お前なんで急に下向いたん。うん、どうした。なんだ上向いた。また下向いたけど、何。なんかいる。ええええ彼はなんで急に下向くの。え、何何何。おー、近づくと上向くね。慣れると下向くね。これ何これ。これそうなってんの。そういうシステム。これ動かないけど。彼は何をやってるんだい。これは向こう向いてるんだよね。え、さ、近くにタレット置くとなぜが片方悪いことしたワンコみたいに下向きます。わら。そうなのね。まっすぐ向こう向かないんだけど。ちょっと待って、むずい。まっすぐ向こう向いてくんないかな。限界やな。これが限界か。まあそれで大丈夫かな。でもこれでリロードできないよね。リロードしたらもう向こう向いちゃうやん。リロードさせたらもう向こう向いちゃうね。微妙。無理か。無理か。
まあいいや、全部タレットにしようってわけじゃないからいっか。問題はこの間に来られた時にどうしようもないんだよな俺。この間に来られちゃうと俺どうしようもないよな。やっぱりこっちの方式の方がいいかもしれないですね。360度。ただその水バグとの戦いになるからな。慎重にやらないとね。このバグさえなければいいんだけど、あいつちゃんと動くんだべな。下向いてるの、シュンとしてるの。もうここ来られたら俺あれするしかないね。そっから狙うしかないよね。そのためにはここに足場を作っといてあげないといけないか。あ、しまった。やっちまった。届かないよね。届かない。おい、これほんと細かい。よいしょ。こんな感じかな。あらら、こっから狙う。こっから狙う。ダイナマイト、ダイナマイトって俺ダイナマイトって俺作れたっけな。まだ解放してない気がする。調子乗って赤いファンいっぱいつけたら恐ろしいくらい赤く光るパソコンになってタバコ吸ってみる。最近そうだよな、あるよな。 LED ついてるファン。ピカピカファンが安く手に入るの外観。ついついつけてしまう。わら。グレネード作れるんだ。でもガンパウダーだいぶ使うね。グレネード作れるんだ。
パイプボムはもうダメだろうな。あ、スレッジャーマーってスチールあるんだ。はは初めて知った。スチールのスレッジハンマーあるんだ。スティックオブダイナマイトあるじゃん。あ、こっちの方が威力高いの？うわー、でもダクトテープいるね。今ダイナマイトいくつある？ダイナマイトとグレネードあったよね。2個。ダイナマイト向こうパイか。プボムもダイナマイトみたいに地形壊れます。パイプボムはね、弱いからまあダメージは入るけど、なかなか壊れないですよ、建物は。パイプボムはね、そんなに強くないです。そんなあなたに、釘バット。釘バット。あれ、そういえば俺、釘バットどこやった？ちょっと待って。俺さ、俺、手持ちの武器どこやった？ナイフだけじゃない。そういえば釘バットもねえな。釘バットもねえな。え俺どこやった？世紀末バット。俺どこやった？言われてみりゃねえぞ。そう言われましても、お客様。マイト初体現で自ら拠点を破壊したあの日。ダイナマイトはね、すぐやられますよね。パイプボムもあるね。あれ、俺手持ちの武器どこやったっけ？あ違う。報道の時にどっかしまったよね、前回の。どこしまったっけ？やばい。どこしまったか忘れた。怖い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 。頭の上でしょ。違う。バイクかな？バイクに入れてる？頭の上？それメガネメガネ。それメガネのネタね。ここじゃね？あ、あったよ。びっくりすんな。でも入ってるもん一緒。違うな。ブレードモッド。えーっとこれは、よいしょ。これはダブんないんだ。えあなるほどね。これはダブんないんだ。ダメージインクリーシスデュラビリティフォーブレード。こっちは出血モード。こっちの方がいいか。よいしょ。グレネードが3個ある。
とはあとないか。んだ。あら、よいしょ。これいらないでしょ。これはいるでしょ。これもいらないでしょ。これもいらない。これはいる。これもいらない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 。ん火炎瓶。今回は、あら、なんだこれ。銃は、今回は銃はこれだけで、M60 だけでいいな。弾死ぬほどあるわ。よいしょ。なんかでも今回からちょっと便利なあれができましたね。スタックしてるやつ。弾のスタックしてるやつ。これね。100発が何個あるんだろうこれまだ開放してないけど。何発持てるのか。まあ、250っていうか普通の分よりたくさん持てるんでしょうけどね。これで全部かな。余ってるね。食べ物、飲み物、リペア、フレーム、オッケーオッケー。こいつが、ピッケルはなくていいでしょう。あ、でもまあ余裕あるからいいか。ピッケル一応持っとくか。まだ12時39分。12時39か。あ、でもあれだな。やめとこ。探索行こうかと思ったけどやめとこ。また俺は大怪我をしそうだから。一番良くないパターンをしそうな予感はするけどな。毎度何か起きるからな。そう、この間に来られるとね。
検証ができ、まあ検証はできるか。この、まあ水の中歩いてくるから、検証はできるけどね。ただ、すっげえ見づらいですよね。こんな、夜とかだとね。素直に来てな。ゾンビさんたち。来たって、まあこの辺に固まるんでしょうから、いいんですけど。ただゾンビがこれね、ブロック壊すと水バグが出る可能性はありますよね。水バグ出て、落ちる以外はかすり傷では。まあ落ちる以外はね。ただこれでゾンビ走ったらアウトですけどね。これでも水の中で走ったらアウトですけどね。報道の時は関係ありませんみたいな感じだったら俺アウトです。閉じ込め、ただ閉じ込められてアウト。悲鳴を上げながら戦うしかない。スキルは触れる、1か。1か。4×4 トラックのパーク。これは何？レベル 8？ 8？ タレットシンドローム。タレットのパークも上げていかなきゃいけないな。そろそろタレットに頼らないと。そろそろタレットに頼っていかないとやばいよな。ジャンクタレットはね、連射が効かないですからね。これってスキル一通り覚えて。スキル一通り覚えて。品質録作ってから忘れ薬飲んだらどうなるのかな。まあ、それもありっちゃありかもしれないですね。ただ、あの薬すげえ値段しますよね。あれで。あれ作れんの？トレーダーですんごい値段しますよね。そんなにたくさん持てない気もするけど、忘れ薬。一応レシピはありました。ありました？じゃあ作れるんだ。じゃあそれもありかもしんないですね。でも忘れちゃうとでも、あれか、いいのか。忘れちゃうと、いいんだね。作ってしまえばこっちのもんか。よっこいしょ。材料はわかんない。 W1 ちゃん缶にとかでのエリクサは見ました。
エリクサー、おじいちゃんのエリクサーね。じいちゃんの飛躍。あ、そうか。作れるんだ。よいしょ。さて、ちょっとお先に落ちます。また来年もよろしくお願いします。スパーク皆さんいいお年を。はい、リコヘイさんもいいお年を。ありがとうございました。今度ダーツトラップ使ってみようかな。ダーツトラップを使った拠点でもリコさんお作ってみ疲れましょう様です。か。トリガープレート。あれどれだ？お薬どれだ？あ、薬はケミステか。よいしょ。素直に向こう行きゃよかった。よいしょ。ダーツはすごい強いですよね。え、マジですか？ダーツ強いんだ。ただダーツトラップを作るためにはジェネレーターバンクを作んなきゃいけないよな。よいしょ。あれ違う？あれじいちゃん、じいちゃんの薬は？え、じいちゃんの薬どれ？ビルディングじゃないよね。え、どこで作んだじいちゃんの薬は？じじい、じじいの薬はどこで作んだ？おろ？アルファ18はソーラーあるのかな？あったあった。あ、なにこれ。ソーラーね。ソーラー見ないな。あ、え、犬缶使うの？ワンコの、ワンコのご飯使うの？確かに忘れそうですけど。すごい材料だな。酸使って。こんなもん飲んだら死んでしまいそうだけど。これで作るんだ。洗剤。これで作るんだ。洗剤？ボトルオブアシッドってこれ洗剤なのこれ？洗剤ってあれでしょ？漂白剤でしょ？アシッドだから。漂白剤ちゃん。ボトルオブアシッドって。レッドティーかい。レッド漂ティー。白剤。レッドティーか。レッドティーなんか全然何も。グランパーズムーンシャイン。ムーンシャインって何これ？これ何の？俺なんか持ってたな。持ってただからおじじになるとシミが増えるんだ。ムーンシャインって俺持ってなかったっけ？違うな。
拾ってなかったか。あ、エリクサー一つあるわ。俺どこで拾ったこれ。どっかで拾ってるな。え、犬のご飯、犬のご飯2個しかねえや。こいつ作ん、こいつ大変じゃねこれキャットフードだ。これ猫缶だ。え、え、え、作れない。えええドッグフードって作れないんだ。民 GOL 全国予選終わった。M さんと一緒にやったあたりからやってなくてマイナス17は上出来。ミンゴル、全国予選やったんだ。ちょっと待って。犬の飯って拾うしかないんだ。あー、量産はできないですね、そしたらね。え大文字だったこれは。ないわ。作れない。レシピがない。ドッグフードのレシピがない。拾うしかないんだ。やっぱりそうそう簡単にはできないね。そうだ。松明炊くの忘れてた。松明を炊かなきゃ。もう明るさは十分か。明るさは十分か。よいしょ。あと何個？あと4個。あと1個。
あと1個。よいしょ。軽さはこれで十分やね。これで下見えるっしょ。問題はここで落ちるか。あ、でも、別に、あれか。端に寄らなくてもいいのか。俺は端に寄らなきゃ落ちない。鳥はタレットに任せて、オッケーオッケー。さあ、いつでも来い。さあ、いつでも来い。にゃん。ネムネムネム、そこ乗っちゃダメだな。ネムさん、そこ乗っちゃダメだよ。ネムさんネムさんネムさんおい。まあ、ダイナマイトもあるし、ダイナマイトでどれくらい壊れるかな。問題はそこやな。こっち側来たら、こっから狙えるよね。そこから深くなんだよな。深くなんのはそっからだから、まあ、別にそこまで出る必要ないか。粘っていく必要はない。ここに立てこもるんだ。黙って立てこもるんだ。そこに乗っちゃダメだよって言うとなおさら降りなくなる。大丈夫かお前。あ、お前たち本当に動くのか。これ近くにいなきゃダメなんじゃないのか。ほら。あ、でも下向いてるけど動いてるね。大丈夫なのかお前たち。まあ一番いいのはこっち、どっちかの通路に来てくれるのが一番いいんですけどね。狙いやすいし。こっちだとまあ広範囲で来てしまうのでね。まあ走らなきゃそんなにあれかもしれないけど。これで走ったら俺終了です大から。丈夫と信じたい。まあ走ってきたら終了ですから俺。水の中ではね、普段走らないから、報道はそれキャンセルとかないよな。前回の時に俺もう慌てて淡くてたからあれだけど、走ってはいなかったよな。逃げ水の中落っこちてから水の中は逃げてて、すぐ追いつかれることなかったですもんね。多分走らないと思うんですけど、さあ来るぞ。走ってくるぞ。
走ってくるのは勘弁。走ってこられたら俺完璧に終了ですからね。開けてるし。まあそう簡単にはあれか。そう簡単に上がってはこれないけど、このタレットがね、連射効かないのでね、こいつがどれくらい働いてくれるか。見てるとタレットが心配。そう、タレットがね。タレットがね、必要十分な働きをしてくれれば。まあね、64体脇だから、あまり期待はできないけどな。お、いつの間にか真っ赤になってる。あと1時間。ドキドキパイプコロンさんみ。さあ、あと30分だ。
はい、来た。どっちだ、どこだ、どこじゃ、どこだ、どこだ、どこから来た、見えない。水場だから見えない。どっから来た。あ、来た。こっちだ。いいとこ来たぞ。ああ、走ってない走ってない。歩ってる歩ってる。いいぞいいぞ。でもなんかどっか叩いてるね。どっか叩いてる。あ、なんだ。え、今なんかOW 予定通り。いいですね。危ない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 。でもなんかどっかいるな。ここにいるか。なんか叩いてるね。あ、あそこ叩いてる。あそこ壊れてる。あ、壊れた。なんだあいつら。あ、壊したなあいつら。あ、来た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 。余裕じゃないですか。ゾンビ走らないと余裕じゃないですか。ベシベシ叩いてますね。ベシベシ叩いてますね。あ、多分そこだと思う。そこにいると思う。どうも。まあ水バグ起きないから大丈夫だな。水バグ起きると大変だけど。来ねえぞ。え、来た。あ、光ってるやつ来た。光ってるやつ来たけど、なんかなんだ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 、今のダメージなんだ。あ、ここにいる。あ、ここにいる。ここにいる。ちょっと待って、ここにいるけど。よくねえな。そこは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 ダメだな。そこはよくねえな。やばいやばいやばい。攻め込まれてる。攻め込まれてる。やめろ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 。ダメだ。破壊の女心地悪い。笑。あー、水バグ起きたけど、これまずいな。水バグ起きてんな。それまずいな。ここ走れちゃうじゃん。やば。あ、やべ。お前叩くな。
あいつ死んだのか。立ち往生か。なんかいるね。あー、やっぱ走れるじゃん。そこ走れちゃうね。そこ走れちゃうじゃない。やばいやばい。タレットさん何やってんの？そこ狙えるよね。タレット何？あ、やべえやべえやべえ。やべえ、俺燃えた。俺燃えた。あ、撃ってる。撃ってきた。何？今の何？今なんか見えたよ。今なんか見え。あー、こっちも来た。四方八方から来るのやめてくんない？ねえ、一箇所から来よう。鳥。近くないからかな。横にジャンタレ置いてます。何？ちょっと待って、四方から来るんだけど。あ、違う、こっち来てないか。やめろー。なんだよこいつ。あ、やべえ壊された。ちょっと待って。さすがに64体だと追いつかねえな。床下オープン。ちょっと待って。やべえやべえ。なんでどこ投げてんの？ちょっと待って。どこいる？あ、やべえ。バーに当たったんだけど今。バーに当たったよ今。バーに。ちょっと待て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 。あ、もう攻めてきた。早い。
攻めてきた早い攻めてきたあららららら攻めてきた攻めてきた早い。どこ終わるこれ終わったちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って。さ、2度目のフォード、開催です。わら。おっと、短い、わら。っていうか不法、わら。バックなくなっちゃったよ1個目のしまった。バックなくなったけど1個目のやつ1個目のバックなくなっちゃったけど余裕こいてたから7.6 になくなったけどあれだけあった球。いやー物はある、わら。物はあるけどフレームねえなおいフレーム。あ折れたちょっと待って折れた折れた。そんなにすぐ来るか。ボキ。あれマークなくなるだけやなくてバックもなくなるんですね。あれね2回死ぬとね前のやつがね上書きされてなくなるんですよ。うわ最悪や最悪や俺の M60 が M60 と弾がいやちょっと待って今ねグレネード投げたら柵に当たったんだよな。コンクリじゃあれかな。やっぱり太刀打ちできないなコンクリじゃ。死んだところ行ってみ。死んだところまだ残ってる。マークがないけど。バックのマークがないんだけど残ってる。俺一回ねなくなっちゃったことあったんだよな。よっこいしょ。あしまった。そうここじゃないんだ。よいしょこっちか。何よいしょ。とりあえず避難成功した拠点に避難あれでも終わりってことだよね。俺でもあれもないんだ。照明もないのね。マイヘルじゃないけどヘルメットもないんだ。
あれ来ないよ。バイクがあそこだからバックなんで、でもバックのマークないですよね。多分ね、もうなくなっちゃってると思うんだけど。うわ、真っ暗で何も見えねえ。ちょっと待って、真っ暗で何も見えなくなった。さすがに64じゃ追いつかねえな。なんかロケランかなんかないとダメか、ああいう拠点は。全然攻撃追いつかないな。何も見えない。あともうちょい。あともうちょいで終了だよ。ゾンビ来ないね。なんでゾンビ来ない？怖いんだけど。なんでゾンビ来ない？やべえ、弾何発なくしたんだろう。弾とミートシチューもあるよな。入ってたよな。終わった。あれなんで来なかった？見えないっすけど。見えないっすけど。よいしょ。え意外とタレット壊されなかったね、これ。あんだけゾンビいたのに。おっそ。歩くのおっそ。ないな、バック。あった。あったあった。よかった。あったよ。よかったよ。せやろ。残ってましたね。よかった。一回ね、俺亡くなったことあって。お前なんで、おめえさんなんでここのゾンビ撃たなかった？えがったえがった。一回ほんとね、一回亡くなったことあって、上書きされちゃって。よかったー。
あ、向こう側から来たんだ。あっちか。ああ、この周りだけ鉄巻きにするか。そうすれば、そうすれば、まあまあ、あれだな。もう一回だな。消えるのは、カバンが動いたとき。あ、動いたらダメなんだ。カバンが。そう、消えたことがあって、もう消えるもんだと思ってたら。よいしょ。バック取るか。これ何これ。猫缶ね、猫缶じゃねえか。あ、ちょっと待って。足直さなきゃ、足。鉄巻いて、鉄、鉄巻いて、その前にバーをつけるか。そうすればだいぶ強く。ネムさんネムさん何やってんの？まあ足は全然遅くなってるけれども、やっぱりタレタレットって動かねえ。ゾンビと同じ高さに設置しなきゃダメか。タレットでもゾンビと同じ高さってなるとあれだからな。水の中になっちゃうからな。水の中だと使えないですよね、多分ね。タレットは気まぐれです。わら。気まぐれも気まぐれじゃないですか。落とせば設置になる。落とせば設置になる。でも水の中って撃たなくないですか？重機って使えなくない？手持ちの銃だけ使えないの？手前に来すぎると反応しません。わら。なるほどね。ちょっと足直さなきゃ。ちょっと足直水のさなきゃ。中でやったことはないなあ。水の中でね、手持ちの武器はもう使えないんですよね。タレットも多分そうだと思うな。あいりり。おそらくね、タレットも機能しないと思うんですよね、水の中。うーん。2問は俺がデカに来るみたいでタレット1問にずつにしています。へえ、そうなんだ。それは初耳。ネムさん、
ネムさん何やってんのさっきからね。何やって戯れてる。何を戯れてるんですかネムさん。何を見つけた。何をそんな面白いアイテムを見つけたんですかネムさん。えーとえーとダクテダクテか。ダクテは持ってない。こっち。あ、足りないな。グルーこっち。あ、じゃねえよ。ダクトテープか。あ、どっちみち布ねえや。足。ロケランの玉って作れたっけな。ロケランが欲しいな。ロケランあるといいかも。あとあれか。爆発矢だ。爆発矢作るか。おっそ。おっそ。ロケランみたい。わら。ロケランはね、1個拾ったんですよ。品質低いんだけど。ロケランの弾か。爆発系の武器が欲しいですね。矢があるといいな。ロケランはね、1個どっかにある。ここにあるわ。2だ。2だ。ロケランの弾がね、まだ拾えてないんだよな。よいしょ。爆発系の武器が欲しい。武器というか、弾が。矢があれば、でも爆発系のやつは、俺パーク上げて、ロケット HE 何との素材変わってなきゃ大変だからな。わら。弾の素材はね、ガス管500。ロケットケーシングって何。ロケットケーシング、そんなのあるの。ロケットケーシングってどこで作るの。ロケットケーシング。結構大変やね。ロケットフラッグ、ロケット HE、ロケットチップってのもあるね。これなんだこれ。これは作れるなら、作れなそう。いや、あ
爆発する矢がないぞ。スタックのやつはあったけど、スタックのやつはエクスプローディングアローズ、ボックスオブ、あ、違う、こっちだ。これボックスか。これだ。レンジャーズガイドトゥアーチェリーボリューム2。本ですね。本を読めとね。本を読むのか。エクスプローディングクロスボウボルツ。これは矢か。クロスボウ、フレーミングアロー。本読まなきゃいけないんだ。うわ、本探し行くか。次回もあの拠点でやって、そうすると、あれか、探索行けるな。あの拠点直してやれば、本探しだってな。思うようにいかねえよな。てか、ロケットケーシングとかってどこにあんの？リソース違うな。ロケットケーシングってどこにあんだ？レラウトでない本。おまけにかぶりまくり。わら。そうそう、かぶりまくりですよね。このオートタレットも作れるね。タレットも作れるけど、モニターセンサーとかあるな。それね。ツールショップとカガンショップはあったけど。マジか。トレーダーでしか手に入らないのか。ないな。作れないね。作れると思ったけどなあ。忘れた。わら。ロケットケーシング。なるほどね。えクレイとリード、クレイとアイアン。これ作るか。これを作りつつ探索しよう。本が手に入るか。本が手に入るなら、あとはニトレイトパウダーガンガン掘って、こっちか。こっちか、こっちか。なんだ104って。何何？なんで12になるの？ちょっと待って。なんで10200って言ってるのに104になるの？なぜ？200って言ってるのに104になるの？なぜ？えなんでこれ？あれ追加されないじゃん。何どうした？
なんで4になるの？ちょっと待って、なんでそんなバグってんの？ちょっと待ってこいつはなんでそんなにバグってんだ？ OK200 ずつとりあえず作っとこう。あとなんだっけ、ダクトテープとガス管か。ガス管は車へ、砂漠まで行かなきゃいけないか。結構やね。車のフレームってどこにあるんですか？やっぱりこれも本読まなきゃいけないな。どっちみち本探しに行かなきゃダメだね。本探しに行きましょうね。あの拠点を使う、次回もあの拠点を使うので。鉄巻きにできるといいな。フォージド、あれスチールだっけ？なんだ俺は。違う、下だ。鉄巻きにちょっと一部だけ強化して、あれするか。では僕は帰るのでこれにて、視聴をお邪魔しました。はい、ウニさんありがとうございました。お疲れ様です。まあ、あのまま慌てないでやってればクリアはできたかな。そこまでしなくても。クリアはできたかもしれないですけどね。タレットはあれか、複数設置はあかんのか。今回爆発系の敗因、パイナップル。パイナップル間違いない。確かに間違いない。自分のグレネードで死にましたからね。あれは痛かった。あれは痛かった。とりあえず素材関係はそんなにいらないから、本探しだけやるか。本だけ探しに行くか。あんまり素材はいらないよな。素材はいらないな。必要なの、今必要なのって骨と、どこ？あっちか。なんかいいの来ない？
なんかいいのくれない？アルファ18になってから6なのもらった試しがないんだけど。よいしょ。6なのもらってないんだけど、たまにはなんかいいの出ないかな。6のロケランだな。缶詰セット。わら。これ前回缶詰セットですからね。缶詰セットって。こんなところにも街があったか。なんかいっぱいいる。なんかいっぱいいるよ。航空輸送でわざわざ来て、缶詰を落としていく。わら。いじめだよね。ただの嫌がらせ。どこ？まだ先？あ、まだ先か。よいしょ。あれか？ちょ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 。まだやっとった。わら。まだやって、あ、ここにあった。まだやってますよ。もう襲撃終わりましたけどね。でも悪くないか。薬か。薬だったらまあ悪くはないか。寒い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 。わ。お肉。お肉。け。骨は大事。骨はグルーを作るのに。いつも美味しいとこ見れない。美味しいとこ見れない。自爆しましたから今回。な投げたグレネードが俺に跳ね返ってきましたから。それで死亡っていう。どうすっかな。でも向こうの町はさ、ほとんど終わりだよね。こっちへ来る方がいいか。そのバイクの乗り方。バイクの乗り方ね。ドリフ並みに面白い。わら。あとこの辺あるから、一応この辺ちゃんとやっとくか。ドリフ並みに面白い。何が？俺が自爆したのか？いや
まあ、あの場面慌てる必要なかったんだけどね。なぜか慌てたからな。あっこで死んでなきゃね、時間的にはクリアできてたっぽいけどな。言い訳してるわ。言い訳ぐらいさしてよ。いや、でもあと1時間半ぐらいだったからね。なんとかいけたはいけリスたと思う。ナーの予想を超えてくる感じ。素敵です。笑。あのシーンは面白かった。まあ、先週の方が面白かったですけどね。見てる方は。先週のは本当にひどかったからな。そうですか。神回か。先週のはね、本当にやばかった。俺もう終わったと思ったもん。弾増えてきたから弾用ボックス作った方がいいか。よっしゃ。はい。それでこそ M6 です。やだやだ。俺だけきついじゃん。まあ次回は先週見に行けなかった。先週先週って、まあ、先週ね。先週分ね。先週分はね、ちょっとした神回ですよ。見てた人はわかるけど。俺だけ地獄みたいな。まあ次回はね、あれ直して、爆発系の武器をちょっと手に入れないと、さばききんねえな、64体はやっぱり。M60 はいいんだけど、武器として強いんだけど、あの、リロードが長いですね。その間に来られちゃうもんな。あとはタレットの数減らして、修繕して、もう一回やりましょう。バージョン3で。はい。それじゃあ本日の配信、ここまでにしましょうかね。それまでに探索します。本見つかるといいな。矢が作れれば簡単ですからね。ロケランの弾よりは。お疲れ様でした。はい、タイガーさんもありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様でした。はい、お兄さんもありがとうございました。お疲れ様です。酒飲み神会待っとるぜ。そうか。次回はあれかな。ほんとおつ酒飲みながらかもな。はい、カタンさんありがとうございました。お疲れ様です。毎年おこう、疲れ様でした。って売ってたらグラセフで壁にバイクで突っ込みました。笑。ハッペさんお疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ次回は毎年恒例の酒飲み配信ですよね。皆さんお疲れ様。正月は恒例で浴びるほど飲みますから。OK かな。はい、それでは本日も来ていただいた皆さん、どうもありがとうございました。それではこれにて失礼します。皆さん、いいお年を。
ありがとうございました。